ヒロの F1 です。今日も F1 のホットな話題を取り上げていきたいと思います。チャンネル登録と高評価お願いします。チャンネル登録で最新の F1 ニュースを見逃さずにチェックできるよ。 F1 中国グランプリ、フェルスタッペンは5年ぶりの上海に。何が起こるかわからない。ピレリはゼロからのスタートの話題です。 F1 中国グランプリが5年ぶりにカレンダーに戻ってきます。 F1 が上海で開催されたのは2019年が最後であり、2019年の中国グランプリは F1 の歴史における1000回目のレースでした。復帰初年度の中国グランプリで今年最初のスプリントが行われることに、マックス・フェルスタッペンは何が起こるかわからないと懸念を示しています。フェラーリのカルロス・サインツはエキサイティングなことかもしれないが、エンジニアやドライバーにとってはリスクを冒すことになると指摘しています。またピレリは中国グランプリをゼロからのスタートと位置づけ、5年前とマシンが変わっていること、コースは再舗装されており、以前のデータは役に立たないとしています。不確定要素が多いですが、いつも通りのレッドブルが最強であるままなのか、フェラーリがオーストラリアグランプリのようにグランプリを制するのでしょうか。マックス・フェルスタッペンは5年ぶりに復帰する今週末の中国グランプリでスプリントイベントを開催するのは最もスマートなことではなかったと考えています。 F1 は5シーズンぶりに上海インターナショナルサーキットに戻ってきますが、この世代のマシンがそこでどのようなパフォーマンスを発揮するか、 F1 チームは未知数に直面しています。その上サーキットは再舗装されたため、上海郊外にある 5.4km のサーキットでは既存のデータがほとんど有効でなく、週末の準備も難しくなっています。さらにチームの頭痛の種は、中国が今年の6つのスプリント会場のうちの1つ目に選ばれたことです。理想的なセットアップを見つけるための1時間のプラクティスセッションが1回しかありません。復帰初年度に上海でスプリントを開催するという決定について尋ねられたフェルスタッペンは、皮肉交じりにモータースポーツ .com に次のように答えています。そうだね、とても賢いやり方だ。というのも、サーキットからかなり長い間離れていると何が起こるかわからないからだ。その一方でレースがよりスパイスの効いたものになることは間違いない。でも純粋にドライビングやパフォーマンスの観点から見ると最も賢いやり方ではないと思う。あそこでのドライビングはずっと好きだったから、できる限りうまく走り出せることを願っているし、マシンの微調整があまり必要ないことを願っている。スプリントは今年からフォーマットが変更され、金曜日にフリー走行とスプリント予選が行われ、土曜日にスプリントレースが行われます。この短縮されたレースフォーマットはグランプリの予選に先行するもので、グランプリの予選は通常の土曜日に行われ、日曜日にはグランプリ決勝が行われます。この調整によりパルクフェルメは土曜日の予選のためにスプリントレース終了後に再びオープンすることになり、昨年までの当初のフォーマットは制限が多すぎるという不満が解消されました。フェラーリのカルロス・サインツによれば、中国の場合プラクティスセッションは1回だけという制限は少し行き過ぎだと言います。レースサーキットとしての中国は素晴らしいと思うし、誰にとってもお気に入りのサーキットの一つだ。素晴らしいレーシングコースだし、オーバーテイクの可能性が高いコースだ。同時にドライバーズブリーフィングで FIA と F1 に行ったことでもある。この種のマシンでは1時間の練習走行で予選に突入し、プランク摩耗やこのようなレギュレーション、一つのバンプがマシンをどれほどトリッキーにさせるかなどを考えると、 4,5 年ぶりにスプリントを設置するのは良い選択ではないと思う。再舗装が行われているとも聞いている。皆さんにとってはエキサイティングなことかもしれないが、エンジニアやドライバーにとっては
リスクを冒してまで普通の週末を過ごすべきではないと私は思う。中国グランプリが5年ぶりにカレンダーに復帰します。 F1 が上海で開催されたのは2019年が最後であり、その際にはモータースポーツ界で最も権威ある世界選手権の歴史における1000回目のイベントを記念するセレブレーションが行われました。中国グランプリの第1回は2004年9月に開催されました。ピレリによると中国グランプリの概要は次の通りです。ヘルマン・ティルケによって設計された上海インターナショナルサーキットのアウトラインは、中国語で上空を意味する上の字をモチーフにしています。全長 5.451km のコースには16のコーナーがあり、第1コーナーから第3コーナー、第6コーナーから第14コーナーのような低速コーナーもあれば、第7コーナーから第8コーナーのような高速コーナーもあります。長いストレートは2本あり、どちらも DRS ゾーンとして使用されます。一つはスタートからフィニッシュまでのストレートで、もう一つはターン13からターン14へとわずかにバンクする 1km を超えるバックストレートです。シミュレーションと過去のデータから、ここでタイヤにかかる横方向と縦方向の力は中程度に分類され、特に左側のタイヤ外側が最も摩耗します。 C2 がハード、 C3 がミディアム、 C4 がソフトとなります。名目上は2019年と同じ選択ですが、シナリオは大きく異なります。5年前はまだ13インチタイヤが使われており、フラットフロアで現行車とは空力特性が全く異なる先代車に装着されていました。実際ドライバーにとってもチームにとっても、そしてピレリにとっても参考資料が非常に曖昧であることを考えれば、ゼロからのスタートということになります。さらに状況を複雑にしているのは、中国グランプリがスプリント方式で行われる今季6戦のうちの最初の大会であることです。金曜日にフリー走行とスプリント予選、土曜日にスプリントレースと予選が行われ、グランプリ決勝はいつも通り日曜日に行われます。パルクフェルメも変更され、予選とスプリントレースをカバーするパートと、土曜午後の予選前にスタートするパートに分かれます。つまり金曜日のフリー走行は1時間だけとなり、マシンの正しいセットアップを見つけるため、そして何よりも最適なコンディションとは程遠いコースでのロングランでタイヤを評価するために行われます。グリップの面では2019年以来変わっておらず、使用頻度も非常に少ないコースの進化が非常に大きく、少しずつマシンが路面をラバーインしていくことになるでしょう。つまりドライバーとエンジニアにとってシミュレーターでの作業はイベントまでとイベント中の両方でより重要な意味を持つということになります。スプリントフォーマットではドライタイヤのアロケーションも変わり、13セットから12セット、ハード2セット、ミディアム4セット、ソフト6セットになる一方、ウェットタイヤのセット数は変わりません。インターミディエート5セット、エクストリームウェット2セット。4月の上海は気温の変化が10度前後と激しく、チームとドライバーのパズルに新たな要素が加わることになります。ターン14へのブレーキング、メインストレートでのブレーキング、ターン6へのブレーキングなど、オーバーテイクが可能な場所がいくつかあるからです。鈴鹿でもそうだったように、上海でもアンダーカットは大抵効果的です。今年のグリッドを構成する20人のドライバーのうち、上海の表彰台に立ったことがあるのはわずか3人です。ルイス・ハミルトン6回、フェルナンド・アロンソ2回、ダニエル・リカルド1回。ハミルトンは上海で6回のポールポジションを獲得し、204ポイントを獲得しています。チーム別ではメルセデスが6勝でフェラーリの4勝を上回り、レッドブルが2勝しています。実際セバスチャン・ベッテルがクリスチャン・ホーナー率いるレッドブルに初優勝をもたらしたのは2009年のことでした。
中国グランプリは5年ぶりの開催ということもあり、今までのデータが役に立ちません。さらにフリー走行は初日午前の1時間のみです。エキサイティングな状況になるのか、いつもと変わらない序列になるのか、スプリントとグランプリが楽しみですね。 F1 中国グランプリ、フェルスタッペンは5年ぶりの上海に、何が起こるかわからない。フィレリはゼロからのスタートの話題でした。チャンネル登録と高評価お願いします。チャンネル登録で最新の F1 ニュースを見逃さずにチェックできるよ。最後までご視聴ありがとうございました。次回のヒロの F1 をお楽しみに。